10年ぶりにやってきた海沿いの街、聞こえてくる潮騒と照りつける太陽、今までとは違う環境で俺はどんな出会いをするのだろう。希望に満ちた新たな出会いと新たな生活は、入学と同時に灰色に染め上げられていた。このおかしなのは、ウェルカー、あなた方は野球拳以外のじゃんけんを知らないんですか。ダーディには嫌い。俺泳げませんか。あの人は重度のシスコンなんだ。この10年で何があったんだ。脱ぐから。わかったな貴様、俺のゴリッパ様をお披露目したんだ。よく言うぜ。どうせ爪楊枝だろ。杯をホスト返せ。